接下来请看例题四。どうしてわからなかったんですか？どうして？为什么？わからない过去式。わからなかったんですか？不懂呢？不明白呢？你为什么不懂呢？请跟着老师念过一遍。どうしてわからなかったんですか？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 あの人の話はとても早かったんです。あの人、那个人。あの人の話、那个人说的话。とても非常早かったんです。非常的快。因为那个人说得很快。请跟着老师念过一遍。あの人の話はとても早かったんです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 。接下来请看例题五。どうして引っ越しするんですか？どうして？为什么？引っ越し是搬家。再做一个する、する是动作。引っ越し是名词。引っ越しする搬家的意思。引っ越しするんですか？为什么要搬家呢？请跟着老师念过一遍。どうして引っ越しするんですか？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 新しい家を買ったんです。新しい家、新家、買ったんです。買了。因为买了新房子。请跟着老师念过一遍。新しい家を買ったんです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 。接下来、请看例题六。どうしてまだ寝ないんですか？どうして？为什么？まだ还没寝ないんですか？还没睡呢？为什么到现在还不睡呢？请跟着老师念过一遍。どうしてまだ寝ないんですか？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 明日試験があるんです。明日、明天、試験、考試、測驗、あるんです。有、有測驗、有考試。因為明天有考試。請跟著老師念過一遍。明日試験があるんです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 。接下来、请看例题七。どうして会社を辞めるんですか？どうして？为什么？会社、公司、辞める是辞掉、辞职的意思。为什么要辞职呢？请跟着老师念过一遍。どうして会社を辞めるんですか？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 父の仕事を手伝うんです。父、自己的爸爸。父の仕事、父亲的工作。手伝う、帮忙的意思。因为要去帮父亲的忙。请跟着老师念过一遍。父の仕事を手伝うんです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 。接下来、请看例题八。どう